クロモは土地か神かの水草。クロモ一種でクロモ族を構成するがある。かつては何種類かに分類されていたが、すべて同一の種であるとされ、一種にまとめられた。日本やアフリカなどの故障や川などに分布する。アメリカのフロリダなどでは、栽培個体が異出して、侵略的外来種として繁殖していることもある。そのため、クロモの放流や移動を禁止されている地域もある。 池や川の水質を抱くに加え、外来種である大オオダモなどに生息地を奪われることもあり、数は減少している。黒物波形は細長く伸び、多くの節があり、そこに細長い暗緑色の葉を輪生する。私有一種で、夏季は初夏から秋にかけてである。オバナは幼少に生じる包み症内に生じ、花はここで分離して水面に浮かぶ。目花はやはり溶液に生じ、 柄が伸びて水面に花が顔を出す。この花は三枚の花びらがあるがごく細いので目に付きにくい。晩秋頃から溶液に植芽をつけて、それによって冬を越こす。冬になると相対は故死する。コカナダモやオオカナダモに似ているが、コカナダモよりは洋服が広く、オ金カナダモよりは小ぶりである。ただし黒物形態は栄養条件などによって非常に変異があるため、 その2種に似た形態を取ることもある。大金モは丸い三弁を持つ大きい花がつくのではっきりと区別できる。アクアリウムの水槽に植えられることはあるが、基本的にあまり利用されない。溶水路などに大量発生すると水の流れを遮ってしまうため、厄介者扱いされることもある。ありがとうございます。